トンテン。いやでもね、めっちゃわかる、いるのが。違う。ああ、ゆるパパか。全部入れんのかな。いいね。うん。めっちゃ音楽かかってる。パシャパシャしてる。食の団体だな。マジ海外。日本。俺なんか半分もう親戚。すごい。いっぱい入ってんね。